どうだったっけな。これでね、俺に送ってきてくれたのは、はい、俺に絶対毎回送ってくれたのは、うんうん、アメックスだ。なるほどなるほど、うん、アメックスの一番、ね、アメックスの高いカードを払ってた時は、はい、誕生日にいつも来てた、はい、あと任天堂、うん、から今日影…去年も祝ってたって前言う。なんだっけ、うん、なんか祝ってたような記憶あるんで、うん、でも私去年祝われてもらってない、うん、その一昨年もあれ祝ってもらってないんで、私だけ総理祝ってえマジで、うん、そうなの、うん、かんないからね、これよく言うよ、キャバクラ行きまくってるくせに。危なかった、キャバクラ。キャバクラ行くんですか。ゴールデンウィークどうしてるって言われた。ああ、営業。ゴールデンウィークどうしてるって言った瞬間さ、はい、やっぱ俺やっぱりキャバクラ1年生ぐらいの時やったら、はい、誘ってんなこの。まあありますね。おい暇だけどって言ったら、はいはいはい、来てって言われて、もうあの爪将棋のようにやられてたけど、はいはいはい、だから一瞬あれゴールデンウィーク何してるって、ゴールデンウィークなんかどっか遊びに行こうとか言ってるのかなって一瞬。いやもう僕もあれですよ、10年前、うん、僕もあのキャバクラ好きだったんで、あのめっちゃ行ってましたね。いやそれ聞いたらなんか、はい、遊びに行きたいのかなって一瞬。いやなりますよ、あの、まあ、なるよね、ワンチャンチャン、普通の一般的な人の付き合いだな、ね、いや営業やろ、もう営業でちゃうわ、それで暇だとか、いや全然暇やとか言ったら、うん、もう詰められるよね、その瞬間ね、うん、じゃあ来てって言われたら、うん、あ忙しいってもう言えなくなるよね、うん、詰将棋で、うん、そういうところがもうベテランになったね、こう買わせるようなまあこれ営業だって分かるってこと、もうすぐてか営業だらどう考えても、いや一瞬引っかかるんだよ、あれ、うん、どういうこと、もしかしたらあの急もしかしたら営業じゃないかもしれんと思う。でしかも、しかもそのノッサンとデートするの配信会ってだって、あ仕事以外で、最近若い子分からないよ、うん、分かんない、金困ってるから、でしかも飲み始めの大体夜の9時過ぎに連絡来るの、ね、今分からんもんね、はい、若い人はもう、うん、金ないからね、いやまあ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 いろいろとちょっと焼いてやつで、はい、もう野菜美味しいのにな、まだいっぱいあるよ、うん、お肉ほら食べちゃうな、パシンク、スイカもあるよ、あ、いえいえ、なんでそんな遠慮してんの、だって、いや遠慮しない、家臣くん、だけどあれよ、カルビ食べてるから、ほんとあれだよね、自分よかったね、そしたらさ、これ鉄板変えてやっちゃうもん、うん、これもだって鉄板で食べてもいいじゃん、うん、じゃあ鉄板プリーズ、ちょっと一旦火消して冷まそう、その鉄板を、ソリさんは普通にドリンクとか出します、ん、あのキャバ嬢に、俺今日も全部出す、うわーかっこいい、スマート、め結構ね本当に一期一会だから、はい、もう基本もう最初の人、うん、もう一発目で、うん、なんかどうぞみたいな、一期一会で、いやもうただいまもうあのバックサイドはもう珍獣ランドって言われてる、うんうん、キャバクラでも、うんうん、前に俺はもう一期一会、総理店に呼んで、前があの水商売やってた時にもうガンガン飲まして、もう勝手にシャンパンとか入れてたの、総理寝てんだけど、でお会計も自分 の, あの総理の財布から抜いてカード出して帰らしたんだけど、その日雨で総理酔っ払って転んで頭から流血して、あのバスタオル頭巻いて帰ってたの覚えてる？覚えてる。そんなことがあったの？バスタオル頭巻いて、そう、病院行かなかったよね。で俺絶対病院行ったら、うん、あのうちの父親とちょっと会社経営方針でちょっと対立してたから、うん、もうこんなところでキャバクラ行って頭割って病院行ったとかなると、うんうん、言えないですよね。お前そんなことやってんやなって言って、僕親子喧嘩になるから、もう病院行かずに
セロハンテープ、そうだ、頭にセロハンテープ貼ってた。やばくないですか。だけど、だって言えないですもんね。だからあの牛島くんのあの人みたいな、ね、あったよね、それありましたね、なんかね、はいはい、牛島くんやめてな、はい、で、ちょっともう止まったらどうぞセロハンテープ外して風呂の中に飛び込んだら、また風呂が血の海になっちゃって、やめてで、また止血して、止血して、正月のあれ行ったんやけどね、ぶっ飛んでたからね、総理、その時。今落ち着いたよね、うん、まあ私もぶっ飛んでたけどね、うん、あ、そうなの、前さんも、うん、大人、なんか落ち着いた。いや、落ち着いてないよ、ただ未だに頭おかしいんやけど、この人。そうなんですか、うん、あ、まだね、僕そのまだ頭のおかしさとかまだあんまり理解できてないというか、それはまだね、はい、許してないんだよ、心を。まだ警戒してんのよ、ほんとにもうね、自分はまあ確かにまだ警戒はしてるかも。もうあの、完全な、うん、パーソナリティ障害。え、自己配信パーソナリティ障害、いや、何に入るかわからんけど、もう完全、もうパーソナリティは確実なんですね。もう 100%、 そうなんですか。もうそういう結論でしか、もうえ、そうなんですかじゃなくて、うん、そうなんですかって言ってる間はまだ上げてない。あー、まあこっからどんどんあれなんですね。いや、で、障害って言われるの総理だけだよ。なんか、なんだっけ、パーソナリティ障害でしょ、うん、それ言われるの典型的な、あの、総理だけ。いや、確かに昔はちょっとやばかったけど、これでもめちゃくちゃ落ち着いたよね。それやばかった時代聞きたいけどね、家の範囲で。元彼にも、うん、本当に新書だと思われてた。新書って何、まゆさんが、そう、 お前新書だみたいな。新書だから、うん、だからその結婚式とか子供とか生まれて、うん、そのね、それが2年前かな、うん、子供ができたっていうから、その時に17の時付き合ってた男だったんだけど、じゃあちょっと 久々に会うがてら子供のね出産祝いを私に会いに来たりしたら、うん、お前障害持ってるでしょって、子供会わせることはできないって言われて。何それ、ひどいね、それ。そう、ね、だから違う、ひどくないですか、それ。ちょっとそれまだ本当に付き合ってね。え、付き合ってないの？ まだ心を開けてない。いや、ちょっと待ってください、あの、違う、その時は気違いだったけど、カイジ君に、はい、まだ心を打ち明けてないの？いや、そんなことないよ。いや、本当に、本当に。いや、それ僕とさ、マエさんの話じゃないよ、昔のね、元彼と。だから、そいつ、その人はもう、いろいろ改善しようと思ったんだよ、いろいろ。はぁ、だけど、はい、もう、すごいから。何がすごいんですか？え？何がすごいんですか？ごめんなさい。もうあんまり余計なこと言わなくて。今考えて喋ろうとしてる。なるほど、なるほど、うんうん、でもこれいい、もうあの行動、あ、もうこれいいよ、もう、うん、そうそう、行動性、あ、ゴールデンランキング、うん、行動性、サインありがとう、行動性、行動性、あれ鉄板持ってきて。いや、重たい。もうそんなこと言ったら僕ももう行動性すらね、もう、ね、間違い、いやいや、一緒だよ、メクソ、鼻クソみたいなの。重たい、ちょっとカシング、これ、それ反対側にめっちゃ重い、こっちの方が。何でかって言ったら、フォークとナイフで食った方がうまいんだよ。あ、ここで、うん、これフォークとナイフあんの？今から持ってくるから、うん、で、あれ持って、あのピストル持ってきて、これ何、これ、温度測るんだよ、180度になってるかどうかって。え、これあれっすよね、体温計っすよね。そうそうそう、ですよね、あのコロナの時に、うん、ですよね、これ体温、ちょっといいですか、うん、これ前ぞ体温計、これ10かと思ったけど、ピッてやつ覚えてない、うん、これでも鮮度まで測れるから、そう、あの体温計よりは精度は、うん、適当かもしれんけど、うん、ピッ。じゃあ家臣くんの鮮度もわかんの？わかる。マジで、うん、え、ちょっとやってみようよ。お願いします。これ別に、ほら、レーザー、レーザー、お、あ、まぶしい。33.33度、33度、体温が、でこれぐらいの精度なしかない。ちょっと待って待って待って、これ鮮度測れるから、これ幽霊じゃない、これ。ちょっと、え、だから鮮度は、だからこれ腹だから 1,2 度ぐらいのズレはあるけど、カシン君の鮮度やってよ。鮮度って何？え、鮮、あ、温度、あ、温度ね、うん、鮮度は無理よ。まあ
そうっすね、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 まあ、不法のセンサー、いや、俺昔作ろうと思ったけどね、うん、じゃあ火つけるよ、ちょっと前早い、なんで、あ、まだまだフォークとナイフ持ってきてないから、いや、全然それあと、はい、鶏肉を持ってくるから、今から、いえいえ、そんなお気遣いなくて、いや、もう溶かしちゃったんだけど、もう米ないの、ある、カシン君、鶏肉食べなって、食べていい、総理が食えって言ってんだよ、うん、この雰囲気、うん、全然俺まだこれ 20% ぐらいする、全然 100% いってないですよ、全然食えますよ、全然食える、鮮度まで測れるらしい、全然、うん、でも何その鮮度ってなんだろうね、どういう意味なんだろうね、鮮度ってね、は、え、せ、鮮度、新鮮かって意味の、あ、俺が、うん、あ、その鮮度っていうか、そっちで測れないかなと、はいはいはい、多分新鮮度だったら多分どれぐらい、 80% ぐらいあるんじゃない、え、あ、違う、なんかイライラする、あのさ、これガチにこれ本当にイライラしてる顔だからね、なんか最近ね、なんかね、まゆさんね、なんかね、いや僕が多分いけないんだと、いけないんだと思うんだけど、うん、なんかね、めっちゃ、なんかね、怒る、怒ってるよ、今も怒ってるよ、そうかも、なんかね、うん、最近カシン君にイライラしやすいんだよね、なんで なんでっておかしいだろ、イライラするだろ、いや、まあそうだけど、それがちょっと立て続けすぎて、なんかちょっとイラッとくるんだと思うよ、なるほどね、で、台本って言われるでしょ、これ台本じゃないから、いや、全くもって、本当に、うん、本当にね、そんなね、そんな僕ができると思う、そんなこと、いや、B型だよね、本当やっぱ歌詞が B型でしょ、 B 型だよ、うん、わかるわ、昨日もなんか配信中にね、よかしん自己中、いや、まあ自己中の極みなんだけどね、基本的に、あ、私アイコス持ってくの忘れた、最悪、買ってきましょうか、え、違うの、アイコスの本体ごとだから、うん、まあいいや、エグローならありますけど、うん、あとで、じゃあ、あれしようかな、うん、香川さんも B 型なの、私 B 型ちょっと無理かも、でもそこは別にさ、ガチ通んで別にさ、僕らだって恋愛じゃないじゃん別に、うん、まあ、マネジャーマネーや、ジャーマネーなのかな、別にそこですから、無理かもとか、人として無理かもってこと、まあ、あんまりそのさ、うん、長期間一緒にいるっていうのは、うん、ちょっと大変だよね、やっぱりそれはよく言われる、うん、言われる、よく言われる、あ、そうなんだよ、やっぱり、うん、あなたってなんか本当に1日間でちょうどいいよね、そうね、うん、1日間でちょうどいいよねって言って、うん、うん、じゃあねみたいな感じでよく言われる、ゼロワン大型だね、天然さん AB 型だよ、前も AB 型、うん、よく言われる、よく言われる、うん、でしょうね、全然ほんとよく言われるんですよ、うん、うん、これもういけんのか、山田くん B 型なんだ、へえ、ちょっと大変だよね、大変っつーか、 B 型みんなが大変ってわけでもないか、まあくまでもまあね、だって山田くんで結構気遣いできる人だよ、意外とね、意外と気遣いあるよ、うん、意外だよね、そういう一面もある、うんうんうん、私も AB だけど B 型特に合わない、え、でも私親友が B 型なんだよな、稽古 B 型なんよな、
血液型ね。でもこればっかしはさ難しいっすよね。そのなんかね、いろんな性格っていうかさ、うん、血液では言えないよねやっぱりね、うん、血液で MBTI 診断って なんだっけそれ。あ、そういうのあったね、なんかね、そ携帯でできるやつだけど、なんかそういう診断じゃなかったっけ、うんうんうん、違う。ねお米あとどんぐらいあるの。あとね、茶碗一杯分ぐらい。あ、マジか。うんうん、食べるためな。カシン君半分くしようじゃん。いいよ、うんうん、カシン君も食べないとガリガリだからね、はい、お肉ちょっとしかないじゃん。あの、佐藤のご飯みたいなのでもいい。何で佐藤のご飯みたいなのでも大丈夫。マジで、これぐらいだわ。佐藤のご飯みたいなの大丈夫。うんね、うん、足りなかったらね。カシン君もうないやん。はい、うん、これ、うん、わぁ食べてそれ。じゃあもうこれ出しちゃってよ、あの、総理ピョッピョッピョって。いや、なんかすいません、なんかあの気使わしちゃって、マジでね。いや、大丈夫、はい、なんかもう入って何これ、鶏肉乗せて、あれ。あ、これに。はい、あ、どうでもいいよ、はい。あ、でもなんかまゆさんがこうやってなんか提供してもらうのって、うん、あれ何、あれ、牛脂とか塗ってんの。塗ってない。塗ったよ、塗った。いてててて、ね、そうだね、いつも作ってくれるじゃん。そう、でもね、だから総理とちょっと似てんの。あ、総理と似てるね、まゆね。おもてなしが好きなんだよ総理も。そうだから、うん、私はここにいる。で、このドレッシングサラダうめえ。素敵なね、一日でね、うん、うん、いや、喜んで食べるぞ。めっちゃ喜んでましたよ、ね、あれ相当喜ん、あんまりね、うん、今までで一番喜んだと思う。もっといいの買ったあげたことあるんだけどな。あ、そうなんだ、うん、やっぱちゃんとあれなんだね、そこのね、うん、お礼っていうの大事だよね、やっぱり気持ちいいよね、うん、なんか今までで一番喜んだな、これは。うん、いや、でも嬉しいっすね、それはね。実はこれもあるんだよね。何？え？第二の鉄板。で、総理、え、今まででさ、え、プレゼントあげたタンプレの中でさ、うん、一番喜んでない？ただ、本当じいちゃんが破壊しちゃう可能性がある、うん、だからちゃんとさ、うん、でも物を取っといてよ。でも届かないところにちゃんと置いてますね。え、じゃあこれ出すよ。はい、うん、じゃあその食べてそれ、うん、出す。ご飯持ってこうか。あ、いいっすか、うん、いやでもあんま、いや、いいっすか、行ってください僕、やるっすか。いや、だから総理は、うん、あんまり自分家うろついてほしくないのね。うん、だから、まあ、そういうことじゃないよ。いや、だってそうじゃん。なんで人んちチョコモカ電子レンジやっても嫌やろ。じゃあカシン君、チンしてきて。いや、チン、いやいや、俺がする。だからそうやろ。あ、そういうことね。そういうことよ。俺がやる。そういうの嫌なんだよ。なるほど、まあまあ、それはね。ご飯どれぐらい欲しい？丼ぶり。いや、一個をそのまま持ってきて、あのカシン君とシェアする。全然食べます、全然。あのね、ここ私半年住んでたんだけど。あ、そうなの。そう、半年住んでても、うん、やっぱね、勝手に触ると怒るね、なんか。うーん、これなんか鶏肉の、なんか焼肉の漬けたやつ、なんだろう、これ生姜焼きの匂いする。めっちゃ効いてる。うん、ファミマのご飯なんやけど。はいはいはい。これ、うん、M 君